ちゃん楽しみやな。麦今からどこ行くんですか？どこ行くんですか？どこ行くのむちゃん。ピクニックやな。さくもピクニックな。さくテンションが。さく何やってんの？ピクニック行く言うてんのに。たーちゃんぷーちゃんは？ぷーちゃんどこ行くの？何やってんの？さくピクニック行く？ぷーちゃんピクニック行く？行くの？かわいそう、ぷーちゃんちょっと。なあ、ぷーちゃん悪いないのに。もうウキウキの3匹です。もう分かった。一番落ちてきないやん。脱ぎたいんやな。おむつやねんな。おむつやけどなんかするやろ。ケリケーさんの中で。じゃーん。ちょっと待って。暑いんで。中には保冷剤を引いてます。ちょっともうね、保冷剤冷たいです。ね、涼しいな。ぷーちゃんどいて。ちょっと待って、喧嘩しない。下にも同様、この下に保冷剤を引いております。それ無理だろ、3人は。ねえ、おいで。珍しい。こんな感じで。よいいね、ぷーちゃん。あれ、むーちゃん出たん？さっくは？麦は入らんの？ねえ、さっくそれ、やめてね。それぐるぐるしんで。水飲んでんの？水飲んでんの？さっく？下手くそ。いいでしょ。かわいい。おいで、さく。いいね。むーちゃん。はい。むぎ、むーちゃん、まーちゃん、むぎ、さく。おやつ食べるの？さく？おやつ食べる？おやつ食べる？まーちゃんおやつ食べる？まーちゃんはい。まーちゃんおやつ食べる？かわいい。酒だもん、酒だ。まーちゃんおやつ食べる？これ初めて見るかしら。まーちゃんも。お座りは？お座りね。待てよ。ほら。ちょっと
ってきたな。雨降ってきたな。あまり感じません。濡れへんな。